じゃあ、これあと2つ。ストップって言ってくださいね。じゃあ行きますよ。はい。やります。結構たくさんいるね。おい、結構強いね。これで、そう、この3人でやる。杉山さんいない。あー、ちょっとこれ、あ、もうなんか、やばいやばい。速攻でロースト。まあいいやな。玉ねぎ入れちゃう。どんどん入れないとこれ。玉ねぎ。あ、考えましょう。ああ、もう腹減るな、この匂い。シワみたいな。食欲をそそりますね、これ。あ、いいですね。玉ねぎ入れたから。これでしなるまで。一応前のレシピにしたから。すごい。間違えます。去年でも工程間違ってあれだったんですよね。米のタイミングだと間違えそう、米のタイミングちょっと固めだったんですよ。もうそのまま直に腹焼き。まだ凍ってるよ。塩加減を。塩加減は。じゃあ15分。じゃあ米を。米投入。ああ、面白いな、でもな、こういう料理の仕方。国産の料理米。これ向こうの人は10時を切るんです。キリストの声。おお、なるほど。まあどうでもいい。これ混ぜない方がいいんですか？混ぜていいですか？米を炒めます。炒めるのがいい。日本にはないよね、これはもうね。米炒める。ここである程度、玉ねぎの水分。吸っちゃう感これも野生な感じです。
全部入れてよ。すごいやってるよね。このが入ったの。わかんないっすよ、お任せでお任せ。水分取りって4人前でかなりかな、結構ぐらいいるから、これじゃあ全部いいから。全部入れます。全部入れるから何リットルか。720ミリ。結構あるな。何本ぐらいで100ランプ入れるから、1リットルぐらい。様子見ながら行きますよ。そんな適当でいいのかっていう話。いやいや、もうアウトドア料理ですから。なんかもうこのまま食えそうですよ。このままチャーハンとして言うてる。ちょっと固めですけど食えますよ。そしたら、ワインとトマト入れるから、トマト入っちゃうと、ホールトマトなんで潰しちゃったら、じゃあ、このテレビなこれ入れちゃう。全部入れちゃう。じゃあ半分です。半分入る。じゃあ、トマトめっちゃいい匂いやもう。トマトで。じゃあ、どんどん崩しちゃって。じゃあ、後でこれで洗ってますね。頭いい。なんて頭いいんですか。なるほど。手際いいよね。さすが。さすがだよ。弱いんだな、一応。あり香り。全部入れちゃう。また持ってきますんで。はい。アナウンスですが、すいません。お気持ちだけで。全部入れちゃった。少しコンソメ少なくて。これでしばらくやって。いくよ。そう、これ入れるから。じゃあまず2本入れる。いいでしょ。失敗した。いや、大丈夫。まあ別に大したいいっすよ、いいっすよ。で一応2本入れて、あと水的にはサフラン水が入るから、これでもいいかもしれない。若干斜めってんな。いいっすね。ここからは。しばらくあまあいい。まあいい。ちょっとじゃあ均等に均等に鳴らしましょうか。均等にやる。肉なんかも結構均等にやる。米を炒めるってところはだからちょっと違う。米炒めるだけでいいです。絶対その熱いんで。でお水の代わりにほらスープでしょ。量的に全部入れてくれるんだけどちょっとつまみに入れてくれる。お醤油は多めにしたらもういい色になってきたね。それももう入れちゃっていい。ちょっと量減らそう。それ入れたらだいぶ味が。味が変わる。これも食塩に入ってる。あれれれれ。でまたちょっとして味見して。うまいわ。あもう美味しい。あでもいいね。もう米上がってきてね。これは水分。こんなもんだね。あとサフラン水。なんか色がすごいですね。ね、色が。焼けたもんあります。これぐらい持ってきてください。頭を。
じゃあはみ出させる感じ。あ、こっち側受け取りながら入れて次の段。全部早く入れて、蓋をせないと少ないところに。少ないところに。よし。じゃあしょうがないのかな。やっぱり俺の力がないのかな。よし。行かないこれ。あ、マジですか。行かないこれ。じゃあゴミもらいます。よし。いくよ。うわ、硬っ。硬いですよね。そう。びっくりするほど硬かった。ちっちゃい。それ以降になんか手間取って俺はどうして悪いのかなと思って。これやりましょうか。これちょっとむっちゃ硬いですよ。写真撮っておお。これってちょうどいい水面に。だって水の下からですね。逆にしない。待ち合わせる。5分ぐらい。10人ぐらいしたら13分。13分。結構もうかなりやります。これ重い。これは重い。あ、この後まだ蒸らすのか。で、薪を乗せとくといい。飛ばないよ。薪は？ありがとう。薪上に。あ、これ蒸らしだった。まだ開けねえわ。まだ。まだ開けない。まだ開けない。もう一個はね、まだ大丈夫なの。打つから無理だ。ちょっと危険です。多分鉄板の上がいいんじゃないですか。それ多分柱がドームの方がドームですね。はい。去年もそれでやると。結構解凍してますね。ベースはこれと同じ作り方で。肉あるよ。はい、完成完成。二刀流です。スマホ入れて。あ、中がちょっと見えてる。もうちょっとしてから動画見始めたら。今から動画やばい動画だ。マリオ。測ってあげたらいいやつ。これ。やってるな。ダメだよ。ね、ちょっと一回動画止めたから。誰がしてる？みんなが撮るので誰も開けない。じゃあ。花松。そして花松じゃねえよ。松原。何やってんの？写真？違う、ビデオ。戻ってます。うまそうっすね、これ。あ、高いね。
取れた。6枚も取ったよ。今40秒。これは9時間しか逆や。反射か。あれやばい。あ、これ高が開いてる。なんでこれ壊れてるの？いや、これ壊れてる。いや、関係ない。これが開かなかった。ブレーキブレーキ。いいね。うちのよし。おう。なんか。いただきます。余るでしょ。余るないですよ。余るでしょう。そういう水を取ってるのこと言わない。そうですね。たくさん取ったよ。そうですね。これだけ食ったらもう多分。皿がちょっと水っぽいの。もうちょっとが出てる。ちょっと期待できないですね。真ん中の方がいい。はいはいはい。お、もう知りそう。アイディアだぞ。アイディア。